詩編第5巻第107編。主に感謝せよ。主は恵み深く、その慈しみは常しえに絶えることがないと。主にあがなわれた者は言え、主は彼らを悩みからあがない、もろもろの国から東、西、北、南から彼らを集められた。彼らは人なき荒野にさまよい、住むべき町に至る道を見出さなかった。彼らは飢え、また乾き、その魂は彼らのうちに衰えた。彼らはその悩みのうちに主に呼ばわったので、主は彼らをその悩みから助け出し、住むべき町に行き着くまでまっすぐな道に導かれた。どうか彼らが主の慈しみと人の子らになされた屈しき御業とのために主に感謝するように。主は乾いた魂を満ち足らせ、飢えた魂を良きもので満たされるからである。暗黒と深い闇の中にいる者、苦しみと黒金に縛られた者、彼らは神の言葉に背き、意図高き者の勧めを軽んじたので、主は重い労働をもって彼らの心を低くされた。彼らはつまずき倒れても助ける者がなかった。彼らはその悩みのうちに主に呼ばわったので、主は彼らをその悩みから救い、暗黒と深い闇から彼らを導き出してその枷を壊された。どうか彼らが主の慈しみと人の子らになされた屈しき御業とのために主に感謝するように。主は聖堂の扉を壊し、鉄の貫抜きを断ち切られたからである。ある者はその罪に汚れた行いによって病み、その不義のゆえに悩んだ。彼らはすべての食物を嫌って死の門に近づいた。彼らはその悩みのうちに主に呼ばわったので、主は彼らをその悩みから救い、その御言葉を使わして彼らを癒し、彼らを滅びから助け出された。どうか彼らが主の慈しみと人の子らになされた屈しき御業とのために主に感謝するように。彼らが感謝の生贄を捧げ、喜びの歌を持ってその御業を言い表すように。船で海に下り、大海で商売をする者は主の御業を見、また深いところでその屈しき御業を見た。主が命じられると暴風が起こって海の波を上げた。彼らは天に上り、淵に下り、悩みによってその勇気は溶け去り、酔った人のようによろめき、よろめいて途方に暮れる。彼らはその悩みのうちに主に呼ばわったので、主は彼らをその悩みから救い出された。主が嵐を鎮められると海の波は穏やかになった。こうして彼らは波の静まったのを喜び、主は彼らをその望む港へ導かれた。どうか彼らが主の慈しみと人の子らになされた屈しき御業とのために主に感謝するように。彼らが民の集会で主をあがめ、長老の会合で主を褒めたたえるように、主は川を野に変わらせ、泉を乾いた地に変わらせ、肥えた地をそれに住む者の悪のゆえに塩地に変わらせられる。主は野を池に変わらせ、乾いた地を泉に変わらせ、植えた者をそこに住まわせられる。こうして彼らはその住むべき町を建て、畑に種をまき、ぶどう畑を設けて多くの収穫を得た。主が彼らを祝福されたので、彼らは大いに増え、その家畜の減るのを許されなかった。彼らが知恵たげと悩みと悲しみとによって減り、かつ癒しめられた時、主はもろもろの君に侮りを注ぎ、
道なき荒れ地にさまよわせられた。しかし主は貧しい者を悩みのうちからあげて、その家族を羊の群れのようにされた。正しい者はこれを見て喜び、もろもろの不義はその口を閉じた。すべて賢い者はこれらのことに心を寄せ、主の慈しみを悟るようにせよ。